はい、皆さんどうも、橋本でございます。前回続きまして、リヒャルト・シュトラウス、アルプス工業曲、雷と嵐、下山のシーンを解説していきます。2回目の今日は、練習番号115番から121番手前までを解説していきます。練習番号115番は2小節間休みになります。で、3小節前まで4分の3拍子が3小節間続いていますので、ここからまた2分の2拍子に戻ります。で、ベースは3小節目から入りまして、最初3レフのところは半音進行になっていますので、ゲーセン1本で取れる形になります。で、指番号は4、5、8とまとめて取った後で、 R のところで2に移って2、1と取ります。ゆっくりいきますと、ここまでよろしいでしょうか。で、ゲーを開放で取った間に3アフ目のゲスのオクターブ、ここで第5第6の中間ポジションに一気に跳躍します。で、オクターブは同じポジションで、でゲスとエスをまとめて取るようにしてください。で、次の、調整が変わりましたところは、編成上5弦の方が少ない場合は優先的に5弦の方が下のパートを弾くようにしてください。で、このボーイングはフォルティッシモになっています。で、1小節単位で替え身をするようにしてください。その次の小節の16音符の刻みは半音進行になっていますので、ゼーから始まるこの下降形はベーまでをまとめて取った後、ベーの1からアーを2で取ります。あとは目線に移ったところは第1ポジションからハーフポジションでまとめて取れる形になります。練習番号116番はボーイングを説明します。最初ダウンで入った後、今止まったところまでをアップで弾いた後、ベーでダウン、最後のゲーをアップで弾いていただきたいと思います。続いて練習番号117番、まずはボーイングを説明していきます。で、ほんの一意味では弾けませんので、途中で替え目をしていただきたいと思います。で、最初始まる117番、3拍目までをダウンで弾きまして、ここまでをダウンで弾いた後、次の F、 4拍目の始まった F からアップにします。はい、で、ここまでアップで弾いた後、2拍目でまたダウンで弾きます。はい、で、あとは3拍単位で回路していただければスムーズに弾ける形になります。その先をゆっくり弾きますと、は今のように3拍単位で弾いていただきたいと思います。続いてポジションを説明していきます。 A 線から D 線にかけて の、 この半音進行は1124、1124で、ハーフポジションから第一ポジションを中心に取っていただきたいと思います。で、G 線の音域になったところからなんですけれども、2小節目にかけては2通りのパターン、1つは A までを2で取った後、 D から1に移って1224と取る形があります。もしくは B までを4で取った後、次の Ha で2で移って、で24というふうに取る方法があります。両方弾きますと、もしくはこのどちらかを選択していただきたいと思います。3小節目から先の明日以降の音域なんですけれども、まず明日を1で取った後、次の半音上の A でまた1で取った後、あとは124124124の繰り返しになります。で、その4小節目以降もそうなんですけれども、明日を1で取った後、A でまた1で動かして124124124の繰り返しになります。3小節目から3拍間を今ゆっくり演奏します。ここはこのような形となります。もう一度117番の最初からゆっくり通して演奏します。このような形となります。練習番号118番3小節目はボーイングを説明していきます。最初はピアノで入っていますので、アップから入ります。で、ホルデになったこのゲーでダウンで解明をしていただきたいと思います。で、楽には書いてないんですけれども、大抵はここで少しクレッシェンドをかけるイメージで、アップから入ってダウンで弾くようにしてください。続いて練習番号119番、ここは登山のテーマが再び登場していきます。で、最初はフォルティッシモと書いていますので、ボーイングはダウンから入ります。で、ここまではダウンで弾いた後、次の小節のDでアップ、で、最後聞きましたようにオクターブ上がった3拍目のDでダウンで、最後はディミネンドでピアノで終わりますので、ここはダウン1人で弾いていただきたいと思います。
120番のボーイングを説明していきます。ここはフォルティッシモで始まりますが、ここは3拍目の F で介入していただいて構いません。次もここまで上で1回が介入しまして、で次のデスに入ったところでダウン、あとはアウト、あとはダウン1人目に行く形になります。もう一度ゆっくりしますと、このような形となります。はい、今日はここまでとさせていただきます。今日説明しました練習番号117番からの半音進行、前回説明しました114番のパターンと指のパターンが全く違っています。ここはかなりフィンガリングがややこしくなりますので、もうどうしてもわからないという方は手書きで指番号を必ず書いて対処していただきたいと思います。14回目の解説はここまでとなります。解説動画のリクエストがございましたら、コメント欄にどしどしお寄せください。チャンネル登録よろしくお願いします。ではまた次回。